ポサビナ県あるいはポサビナ関東は、ボスニア・ヘルツェゴビナ共和国のエンティティである、ボスニア・ヘルツェゴビナ連邦を構成する県。県とはおらしげ。2003年のポサビナ県の人口は43,558を数え、その民族別内訳は次の通りである。ポサビナ県は、クロアチアとの国境となっているサバ川に沿って横たわるように広がっている。 サバ川はスロベニアからクロアチア、ボスニア・ヘルツェゴビナ、セルビアを流れドナウ川に合流している。この川はボスニア・ヘルツェゴビナのクロアチアとの北側の国境線となっている。ポサビナとはサバ川沿いを意味するこの地方の方言に由来する地名であり、ポサビナ県を含むボスニア・ヘルツェゴビナ及びクロアチアにまたがる一帯を表す地域名である。 このことから、特に、ポサビナ県のみを指し示すときは、ボサンスカ・ポサビナと呼ぶこともある。ポサビナ県は、ボスニア北部地域で唯一ボスニア・ヘルゼゴビナ連邦に属している。同県以外のボスニア北部地域は、スルプスカ共和国、または、ブルチコ行政区となっている。ポサビナ地方は近くをサバ川が流れており、また平らな低地となっていることから、 農業に適した土地となっている。この恵まれた土地は、ボスニア・ヘルツェゴビナ、クロアチア両国の農業生産の重要な部分を占めている。県とオラシエに本拠地を置くサッカークラブ HNK オラシエは、ボスニア・ヘルツェゴビナ杯で優勝を果たしたことがある。ありがとうございます。